いざ参ります。さて、やんわりと世界の命運を背負わされ、どこにいるかも誰だかもわからない人を探し出せと言われた。そんな状況でまずすることといったら何でしょう。改めて聞くとすごいことさせられてるな俺たち。冷静になったら負けだと思う。まずは協力してくれる人を探して。なるほど、それで行きましょう。ピッピピッ。 T にはこう頼りになる仲間とかいないの？ああいるよ。先ほどから O を通して仲間に呼びかけているんだけど、どうやら通信には少し時間がかかりそうだな。ピピー。その O という黄色い丸くんは通信もこなせるんだね。ああ心強い相棒だ。ピピー、後々詳しく紹介するよ。じゃあまずは私側の友達を探して、このよくわからないミッションに引きずり込みましょう。いい方。仲間になってもらいましょう。あれ、リンゴちゃん、こんなところでユニークな服の少年と黄色い丸くんと一緒に何をしているの？おお、ちょうどいいところに。同級生で幼なじみであるところの佐々木マグロくん。どうもマグロだよ。リンゴ、彼は知り合いのようだな。協力は仰ごう。しかし事の経緯が複雑で何と説明していいか。マグロくん、突然ですが以心伝心ぷよ勝負しましょう。わ、ぷよ勝負をすれば大抵のことは伝わるはずです。そうなのか。オッケー、行こうか。さすがのスピード感。ではレッツぷよ勝負。
溶けた。お、なるほど。突如現れた謎の紳士に世界のピンチを告げられ、 T という少年と O という丸い生き物と一緒に世界に怪しいことをしている犯人をノーヒントで見つけ出さなきゃならないと、こういうわけだね。そういうわけです、うん、ピピピピ。あれ、どうしたの？いや、単純に意思疎通がすごすぎるのと、現状のまとめをもう一回聞いたら頭が。だから冷静になったらダメだって。そういうことならお手伝いするよ。ちゃちゃーん、リンゴとティーはマグロを手に入れた。うん、それではこの調子で仲間をどんどん探しましょう。おお、待ってくれ。次はどこへ行くんだ？